皆さん、大変暑い中をお集まりいただきまして、誠にありがとうございます。ただいまから、参議院選挙、石井正弘候補、応援に向けての自由民主党街頭演説会を開催させていただきます。後ほど、石破茂自民党幹事長も駆けつけてくださいます。どうぞ暑い中でございますが、皆様ご清聴のほどよろしくお願い申し上げます。それではありがとうございます。ただいまから演説会をスタートさせていただきます。私は本日司会を務めさせていただきます県会議員の小田健一でございます。どうぞよろしくお願いいたします。それでは地元選出の自由民主党の県会議員の方々から一言ずつご挨拶をいただきたいと思います。なお時間の都合上1人2分以内で一つよろしくお願い申し上げます。まずは千田博道県議お願いいたします。千田博道でございます。皆さん今日大変暑い中本当にありがとうございます。この度の参議院選挙は橋本岳先生を中心にそれぞれの県議会それぞれの役割を果たしながら各地域それぞれの役割でこの度の応援を手伝っております。今日は小田先生にはこうしてご支援もいただいておるし、県連の総務会長もわざわざ津山の方からもお越しいただいたり多くの皆様ご支援いただき今回の参議院選こうして石井正弘成り立っております。我が自由民主党にも多数のご支援いただきましてありがとうございます。今回の選挙は私たち一番大切なことは衆議院のねじれを直すということであります。この衆議院と参議院がねじれているために3年間にわたって私たちは空白の時を過ごしました。日本を取り戻すということになります。これは尖閣列島とかその北方領土のことを言ってるんじゃなくて日本を取り戻すというのは3年間失われた日本の私たちは勤勉さと創意工夫と研究があります。それをもって資源のないこの日本がやっぱり頑張っていこうというこの自信を取り出すためのアベノミクスであり経済成長の戦略の定着が望まれます。どうぞこういった今回そういった会場をさせていただきながら力強い日本を作ってまいりたいと思います。最後までご支援よろしくお願いいたします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。続きまして渡辺哲議選議会議長よりご挨拶をいただきます。皆さんこんばんは。岡山県の第64代の議長になりました渡辺秀樹でございます。大変皆様方にはお世話になっております。でも議長になってもねちょっと鼻高高です。橋本岳君がね衆議院でこの地域から選んでいただいて東京行っても要望がしやすいし、そして今日は石破さん来られます。安倍さんも中国地方、石破さんも中国地方、この間中国5県の知事と議長の会議に出席しました。やはりあの画で印刷は表明ですからね、やっぱ山口鳥取はなかなか言えないんでしょうけど岡山県は良くなるチャンスかな、絶好のチャンスかなと思ってます。そして、今までやはりなかなかできなかったこともこれから大きな大きな夢の実現に向けて動いていける下地ができつつあります。ただ残念なことに我が自民党は岡山県で参議院3連敗、前回はプッテプッテ姫さんに負けてしまいました。でもあの金美玲さんが言ってましたけどね、あの選ぶ人にも責任がありますよ。それは僕はそう思います。マスコミの時代の流れにねやっぱりあの従うばっかりじゃいけないですよ。だから日本がこうなってしまう。でも安倍さん2年目ですからね、一生懸命頑張ってます。もう尻袋狂いで日本再生に向けて頑張ってます。今回倉敷で今まで唯一勝ったのは橋本龍太郎先生が総理の時だけです。ぜひとも皆様のお力で倉敷自民党公明党の連合軍で勝ちたいです。そしたらコンビナートもようになるし倉敷もようになると思います。以上で終わります。本当にお出る方ありがとうございました。ぜひとも石井正弘よろしくお願いし、お礼のご挨拶といたします。お願いのご挨拶といたします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。続きまして高橋海龍県議会議員お願いいたします。どうも皆さんありがとうございます。石井前知事、非常に16年間
厳しい、本当にどうすればいいんだろうかという岡山県の財政を立て直してくれました。その実績はですね、まだまだ知られておらないのが事実だと思います。さあ、これからトンネルの先に光が見えてきて、バトンタッチをしました。今度はその経験を生かしてもらって、建設庁出身、そういう信頼をですね、国へ持っていってもらう。そしてこの倉敷市を中心とした周りの町村をですね、もっともっとですね、苦しい景気の中をやってきたんですから、一時知事の知ってる今までの経験を生かしてもらうためのこの度の岡山県での選挙だと思うんです。で、暑い日が続いておりますけど、選挙がまだまだ暑くなっていないのが事実であります。我々が本当にもっと訴えなければいけませんけれども、皆さん今日暑い中をよくお集まりいただきました。どうか地域へそれぞれお帰りいただいて、参議院選挙行こうぜと声をかけてください。そして倉敷を中心に石井正弘のさんの力をですね、結集をして東京で働いていただきたいというふうに切に心からお願いを申し上げまして、ご挨拶させていただきます。よろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。続きまして、勝岡靖氏、県議会議員お願いいたします。皆さんこんにちは。お暑うございます。暑い、こんな暑い中の選挙は嫌いです。しかしながら、この参議院選挙は大変重要な選挙です。どうですか？前回が投票率が 50% 台、今回はそれを切るかもわからない、大変厳しい状況になっているとお伺いしております。今日こんなに大雨でお集まりの皆様方が地元へ帰って投票は行こうよ、そして石井正弘、自由民主党、そして公明党、しっかりとみんなでスクラム組んで頑張っていこうというような機運を、ぜひ今日おいでの皆さんが地元へお持ち帰りいただいて、しっかりとお願いをしていただきたいと思います。この選挙はしっかりとやって勝たなければ、また参議院で足を引っ張られます。正常な国会が求められておりますが、それが実現できません。どうかそのあたりも含めまして、皆様方の最後までのご支持ご声援、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。続きまして、旧党公明党を代表していただきまして、金山嗣明県本部代表よりご挨拶をいただきます。皆さんこんばんは。お世話になっております。今日は自由民主党の街頭遊説、石井正弘を頑張れ、石井正弘負けるなということでお集まりくださいまして、推薦政党公明党としてまとまって心から皆様に御礼を申し上げます。皆さんありがとうございます。冒頭、地元の仙田県議からお話がございましたように、参議院はですね、悔しいながら野党の多数なんでございます。今回の参議院の選挙でですね、何としても与野党を逆転して参議院で過半数を自民党、そして公明党とでですね、取らなくてはならないと確信しておりますが、皆さんいかがでございましょうか。今一番自民党幹事長は駆けつけてまいられますが、石破幹事長は常々言われております。自民党と公明党のでしっかりと過半数を衆参を制して、そしてそれを日本の再建、再びの日本取り戻そうということで頑張られておられるわけでございます。いずれにしましても、私ども公明党選挙区は石破幹事長、そして皆さん比例区はね、自民党の皆さんも公明党の皆さんもそれぞれ比例区候補を考えております。私どもは山本志郎氏で走っておりますが、どうかお互い切磋琢磨、勇気人心団結して、自民党公明党、公明党自民党で勝とうじゃありませんか。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。今、伊藤香織倉敷市長が応援に駆けつけていただきました。
それでは早速ご挨拶いただきたいと思います。皆さんこんばんは。ご紹介いただきました倉敷市長の伊藤香織でございます。まず皆さん本当にお暑い中お集まりをいただきまして心から感謝を申し上げます。そして倉敷市地元のみんな本当に現在の自民党公明党連立政権大変お世話になっております。GDP もアップしてまいりました。また石井知事がこの4期16年の間一生懸命頑張ってこられて、石井知事が知事に就任した平成8年岡山県の財政は全国で一番47番目でした。それが16年間今平均の25番まで戻ってまいりました。やっと全国平均に戻ってきて、そしてこれからが上に向かって進んでいく、そういう時期になってきたと思います。また水島コンビナートの橋の新しくかけてくださること、また水島の港の国際戦略港湾の指定、そして知事のこのローカルマニフェストには私たちが一番今困っています。県南のこの倉敷駅の鉄道効果、また町づくりについて一緒に一生懸命頑張る、それを書いていただいております。地元の市長といたしましても町づくりのため、そして皆さんの安全安心の町づくりのため、ぜひとも石井知事には元知事には頑張っていただきたい。そして自民党公明党連立政権に一生懸命頑張っていただきたい、この思いであります。どうぞ皆さん私からも心からお願いを申し上げまして応援の演説とさせていただきます。ありがとうございました。どうも伊藤市長ありがとうございました。本日は選挙区外からも県議会議員の先生方、また有党公明党の県議会議員の方、そして倉敷市議会議員林間町議会議員の方も応援に駆けつけてくださっております。誠にありがとうございます。それでは4区選出の衆議院議員でございます橋本岳代議士からご挨拶させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。大変皆様にお世話になっております衆議院議員の橋本岳でございます。今日はこうして石破幹事長をお招きをいたしまして、参議院選挙石井正弘候補の街頭演説会開催をさせていただきましたところ、暑い中にもかかわらずこうして大変多くの皆様お集まりをいただきます。誠にありがとうございます。心から御礼を申し上げます。また昨年12月、今石井候補到着されました。ぜひ大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。クラクション鳴らしてこちらからもご支援いただきます。ありがとうございます。また昨年12月衆議院選挙におきましては、それこそこの場所で出陣式をさせていただきました。つい半年ばかり前のことでございます。まだはっきりと覚えておりますけれども、本当にその時も多くの皆様方にご支援をいただき、おかげさまでこうして衆議院議員というご紹介をいただけるようになりました。その時お与えいただきました力、お力に対し、それに対しまして重ねて御礼を申し上げさせていただきます。本当にお世話になりました。ありがとうございました。そしてそれから半年が経ちました。それは同時に自民党政権、自民党公明党連立の安倍政権が復帰をさせていただいて半年が経ったということでございます。皆さん1年前のこと、あるいは2年前のこと思い出していただきたい。日本はどうだったか、経済はどうだったか、あるいは外交の関係、尖閣の問題、竹島の問題どうなっていたのか、政府に対して総理大臣は信用できたのか。私たち安倍総理はじめ自民党は、公明党さんと一緒にまずは経済を立て直すんだ、このことを私は
半年前の衆議院選挙でもお訴えをしております。デフレ解消をする、そして皆様方が働いた汗がしっかりと報われる社会を作る、そうしたことを申し上げます。そしてアベノミクス3本の矢、金融の緩和、そして経済対策実施をいたしました。見事に弾みがついて円安に触れた、あるいは株も上がった、まだ安定していない3本目の矢、成長戦略、これはこの間6月14日に閣議決定をしたばかり、まだ実現をしておりません。それを実現をするお力をいただけるかどうか、3年4ヶ月ぶりに自民党政権復帰をさせて、自公政権復帰をさせていただきました。これから先もお力をいただけるかどうか、それが問われるのがこの参議院選挙でございます。どうか皆さん、私からお願いをしたいのはただ一つ、半年前の衆議院選挙をもう一回思い起こしていただきたい。その時に自民党公明党を安倍政権にも貸してみたい、橋本にもう一回議席を与えていただきたい、その思いをしっかり持っていただいた、それをもう一回石井正弘候補のためにお力をいただきたいんです。まだ政権交代は完了していないんです。参議院で揺れたまま安倍政権は片手片足締められてこの半年をやってきた、締まられたままでいいのか、それともきちんと両手両足ちゃんとスムーズに政権運営ができるお力をいただくか、それが問われている。どうか皆様方、私に半年前を与えていただきましたお力を、石井正弘にお与えをいただきますように心からお願いを申し上げまして、私からのお願いのご挨拶にいたします。どうぞよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。それでは大変お待たせをいたしました、一生懸命全県下を優勢に回っております石井正弘候補、今日は倉敷越冬の皆さんにお訴えのためこうして参っております。どうぞその心からなる訴えを聞いていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。倉敷駅前にお集まりの皆様、本当に今日はお忙しい中、またお暑い中ありがとうございます。この度参議院選挙におきまして、岡山選挙区より自由民主党の公認、公明党のご推薦をいただいて立候補いたしました。選挙戦6日目、今日は先ほどまで県北、そして新見の駅前で多くの皆様方の前で街頭演説をし、急遽電車に乗って先ほど倉敷駅に到着をいたしております。まず私が皆様方に訴えたいこと、それは今まで4期16年大変皆様方には県政推進お世話になりました。この16年の経験を踏まえて岡山を、そして倉敷を、総社をもっともっと元気にしていきたい。地域のさまざまな課題、地域の意見、これを国政に反映をする、皆さん方の意見が国政に通っていく、その大きな大きな役割をぜひ私は担って、岡山を元気に、倉敷を元気に、そして岡山の元気を日本全体に及ぼしていきたい、このように考えております。まず景気の回復を急ぎます。アベノミクス3本目だよ。この景気回復によって岡山、そして倉敷、このエリアにもいい影響が及んでまいります。そしてその上で岡山ならではの産業をどんどん作りましょう。ものづくりが素晴らしい倉敷には素晴らしい水島の工業地帯がある。新しい分野に挑戦する、それを国の方からしっかりと後押しをさせていただきます。石井幹事長、ありがとうございます。TPP に対処して
農業、林業、水産業しっかりと活性化させ、所得を増やしていく。また教育の問題、再生を図る。いずれ不登校、学力しっかりと教育を立て直していくためにも国からの強力な取り組みが必要であります。子育ての支援も非常に大切であります。南海トラフの大きな地震が発生した時の震災の対応、防災、減災のプログラムをしっかりとやっていく。医療福祉先進圏の岡山は、特に倉敷は医療が進んでおりますけれども、なお一層これを進めていって、中四国の中でも多くの皆さんが倉敷に訪れていただける、そういう大きな大きな政策を力強く推進していくためにも、国と連携をした強力な政策の推進が必要であります。この度の選挙、先ほど橋本学大臣のお話の通り、ねじれを解消する、そのことによって日本の強い経済を取り戻していかなければなりません。失われた3年3ヶ月、日本を取り戻す重要な意味を持っております。この度の参議院選挙、しかしながら私立候補して北の方をずっと回り、南も回っておりますけれども、これから倉敷を中心に、また岡山、県南、これが激戦となってまいります。今まで私は4回選挙をやってまいりましたけれども、この大きな流れの中でぜひとも今回の選挙勝ち抜いていかなければなりません。そのためにもどうか県南の皆様方、しっかりと今まで以上に私をお支えいただき、参議院の方に押し上げていただきますように心からお願いをさせていただく次第でございます。そして比例区におきまして、今回公明党さんから絶大なご推薦というご支持ご協力をいただいております。比例区におきましては、自民党の素晴らしい候補がたくさんいらっしゃいます。合わせ公明党山本博司候補に対しましても、しっかりと皆様方応援していただくように、私の方からもお願いをさせていただきたいでございます。自公による安定政権確保に向けまして、最終最後まで石井正弘は戦ってまいります。岡山から日本を変える、岡山から日本を動かす、日本の元気は岡山からだ。よろしくよろしくお願いいたします。ただいまは石井正弘候補より力いっぱいのお答えをさせていただきました。今一度候補者に大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。それでは全国各地の遊説に回って大変ご多忙の中を、本日は党本部より石破茂自由民主党幹事長が石井正弘候補の応援に駆けつけていただきました。それでは石破茂自由民主党幹事長より石井正弘候補応援のご挨拶を賜りたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。皆様お世話になります。ありがとうございます。7時前というお出にくい時間に大勢の方々お出かけをいただきました、自民党幹事長石破茂でございます。石井さんはこんな演説をする人だったんですね。知らなかった。私は鳥取県なので、岡山のすごいやり手の知事だという印象はありましたが、こんなすごい演説をする人だとは思わなかった。国会議員として十二分に務まります。皆様どうぞよろしくお願いを申し上げます。私も今日で選挙6日目、最初は沖縄から始めました。沖縄、鹿児島、熊本、佐賀、長崎、大阪、秋田、山形、東京、岩手、東京、千葉と回って、先ほどちょっと選挙区の鳥取を参りまして、それでも私も選挙区があるので半日ぐらい返してくれと言ったのですが、今日は岡山で石井候補のお願いをいたしております。おとといでしたか、
自民党公明党過半数の勢い、そういう新聞が出た。そして自民党公聴所で岡山では石井氏優勢と書いて見ましたね。期日前投票にもう行ったよって人はどれぐらいいらっしゃいますんですか。 1,2,3,4,5,6,7,8,9 橋本行ったのか、9,10 ほらこれだけで10人、ね、これだけ大勢集まっていただいて10人の方が行っていただいて、まだほとんどの人が行っていない、まだほとんどの人が行っていない時点で、さあ自民党が勝つんだ、公明党と合わせて過半数だ、石井正弘は優勢だということになれば、じゃあもういいや、自分だけ入れればいいや、甚だ式に至っては行かなくてもいいや、どうせ石井さんが当選するからということであれば、ちっとも票は増えない。向こうは泣いて叫んで何でもやる、何党だかよくわからないが、あれは一体何党なんだ。もういいよ、他の党のことはどうでも、もう今さら論評しようとも私たちは思わない。もう岡山県民の方々が民主党とは何であったの、そのことはよくご存知であって、もはやもう口にするのも嫌なのが民主党ということでありましょう。よくもあんなことをやってくれた。私たちはなぜ政権を失ったのか。6年前にこの岡山でも議席は取れなかった、私の鳥取でも取れなかった、島根でも取れなかった。定数一の選挙区はなんと6勝23敗という惨憺たるありさまである。その後行われた総選挙も惨敗をして、我々自民党は3年半野党になったのであり、その間に我々は考えた。民主党がデタラメを言ったからこんなことになったのか、マスコミがそれを煽ったからこんなことになったのか、騙された国民が悪いのか。そうじゃないだろう。人のせいにしてる限り進歩もなければ前進もない。我々自民党には何か誤った点があったから野党になったのだ。それが我々の原点。3年半の野党の間、我々はずっと考えた。なんで自民党は野党だったの。長い間権力を持っていた人が物を頼んでくるのは当たり前だと思ってた。向こうから頭を下げてくるのが当たり前だと思っていた。テレビに出られるのは当たり前だと思っていた。ポストがあるのが当たり前だと思っていた。いつの間にか自民党ってのは選挙の時になるとやってきてペコペコするが、当選したらふんぞり返るような、そんな党だと大勢の人が思ったのではないだろうか。私たちは他党の批判をするんじゃなくて、自民党はどう変わらねばならないかということを一生懸命考えて、もう一度結党の原点に戻ろうと。謙虚な自民党、親切な自民党、誠実な自民党、そういう自民党になっていかねばならないと思ってきた。皆様方にご支持をいただいて、昨年の12月、橋本学もお世話になりました。ありがとうございます。長い間ご迷惑をおかけをいたしました。すいません。橋本学も当選をさせていただいた。岡山5つある選挙区、1つは比例復活であったけれども、5つの議席を岡山県民から賜り、我々自民党は294議席をいただき、公明党と合わせて圧倒的な多数を持って今政権を運営をしています。この政権に対するご評価をいただきたい。自民党は与党になったら元の自民党に戻ったんじゃないだろうね。戻ってません。自民党は野党のあの時の教えを絶対に忘れず、どんなに支持率が上がっても、どんなに国民の皆さん方から支持されても、安倍総理総裁がいつも言っているように、支持率が上がれば上がるほど謙虚で丁寧な自民党、絶対に我々はそれを忘れません。どうぞ新しい自民党に対してご評価をいただきたいし、石井さんがやってきた誠実な手法、謙虚な手法、それをさらに自民党に持ってきてもらって、さらにいい自民党に石井さんがしていきます。どうぞ皆様、石井さんに対するご支持をお願いを申し上げます。そして今一つ我々が言いたいのは、
どうも私はテレビを見る暇も新聞を読む暇もあんまりないのだが、ちらちらとテレビを見ると野党の皆さんが出てきて全部ケチをつけるのね。あれもダメ、これもダメ、自民党の経済政策はダメである、自民党のエネルギー政策はダメである、自民党の消費税政策はダメである、自民党の農政はダメである。じゃあ一体君たちは何やるの、何をやるかを全く示さないので、そんなものは責任政党とは言えない。こんな人たちはもういなくなってもらわなければどうにもなる、こういう人たちがいてもどうにもならないの。世の中には良い子悪い子普通の子というのがいるのだが、国会議員にもいなくちゃいけない人、いてもいなくてもいい人、いない方がいい人、男3通りいるのであってね、石井さんは間違いなくいなくてはならない人なんであります。私たちは大胆な金融緩和、機動的な財政出動、要は世の中でお金を使ってもらおうということをやってきて、ここまでは教科書通りになりました。ここまではこうなる、問題はここから先であって、どうやって我々は日本の経済を立て直すのかということを明確に示して皆様方に信を問います。まず第一に、あんまりに企業が乱立をしてお互いが足を引っ張り合い、下請けを叩き、労働者の賃金を下げ、安売り合戦をするような、こういう過当競争の構造は変えていかなければなりません。まず第一に過当競争を是正する、これが第一です。第二は何か、おそらく話があったと思うけれども、倉敷に航空機の部品メーカーがある、 J4G という会社があるのは皆さん方ご存知の通りです。これ石井知事が大変な努力をして、倉敷市長も大変な努力をして、今度チタンのプレス機というのが入る。これで日本は今まで航空機用のチタンって作れなかった、全部ヨーロッパから輸入した。これを200億かけて新しい設備投資がこの倉敷で行われた。この倉敷の部品で日本の飛行機が再び世界に羽ばたく時代がやってくる。200億円の投資がなされたんですよ、この倉敷で。これから先こういう投資をどんどん増やしていかねばならんのです。なぜならば企業はあのバブルの崩壊、リーマンショック、あんまりにショックが大きくて、ちょっと儲かっても使わないで全部手元に貯めとこうねっていう会社が多い。これでは企業の力は伸びない、競争力は上がらない。この倉敷で知事や市長がやってきたような設備投資、これを全国に広げていきたい。そのための税制を改正したい。もっと企業の投資ができる政策をやる、これが2番目。3番目はあれもやっちゃいかん、これもやっちゃいかん、規制ばっかりやってると世の中は息が詰まるので、もちろん安全のための規制は維持をし強化をするが、経済的な規制はどんどん緩和をしていくという、この3つをやることによって日本の経済は本物になるんであります。私新聞で読んだだけで、ネットで見ただけだけど、岡山で3500万の壺が売れたという話は本当ですか？ネットのニュースで出たんだけど、誰か買った、そんなもん、有田焼の3500万の壺で。岡山で売れてるのはあの仏壇でチーンとやる、あれを鈴と書いて凛と呼ぶんだってね。あれ純金だと500万するんだってね。岡山でやたら売れてるって本当？いやだからそういうバブリーな話はともかくとしてだ、みんなが豊かになんなきゃいかんということですよ。そのために我々自民党公明党政権は何をやるか、過当競争を是正し、企業の投資を増やし、規制を緩和することによって、我々自民党の今度の公約は日本を取り戻す。それは民主党の手でスタスタになった日本の経済、日本の財政、日本の外交、
日本の安全保障、これを我々は取り戻してまいります。民主党によってズタズタになろうとしていた日本の自信、日本の誇り、日本の信頼、日本の責任、我々自民党は必ず取り戻してまいります。どうぞ皆さんご支持をください。そして最後に安全保障憲法のことはこれからよく議論をしますが、一つだけ言っておきます。民主党政権最大の姿勢の一つは、あの民主党政権の間にロシアの大統領が北方領土にやってきた、韓国の大統領は竹島に上陸した、尖閣では中国がやりたい放題し放題だ。何なんだこれは。この岡山にも多くの自衛隊が駐屯をいたしております。何なんだ一体民主党の防衛大臣というのは。私は素人ですという人が防衛大臣をやりだね。国会で答弁すれば私は決意しました。もう二度と国会でコーヒーは飲みません。何なんだこれは。こんな人たちが国の安全保障になっていたのだ。私たちはもういい、あの人たちのことは我々にも直さなければいかんことがたくさんあったのだ。法律をきちんと作ります。領空侵犯に対する法律はあるが、領海侵犯に対する規定はない。これをちゃんと作る。海上保安庁の船をもっと増やして新しくする。海上保安庁と海上自衛隊の連携を十分にする。日本でできることは日本でやるのであって、それをアメリカに押し付けるようなことはしてはいかんのだ。私たちはもう一度日本を取り戻そう。本当の意味で独立国家日本を取り戻そう。この岡山、独立の機会に満ちたこの岡山、自分が正しいと思ったら人の言うことなんか絶対聞かないという人が県民の中で一番多いのがこの岡山です。私たち鳥取県民はそう教わってきたんだね。自分たちが正しいと思ったら人の意見は聞かない。それが独立の地方の地方の岡山でしょうよ。もう一度日本を取り戻そうじゃないですか。我々はもっと自信を持とうじゃないですか。もっと責任を持ち、そしてもっといろんな信頼を得ている自民党は、公明党の皆さん方と一緒に、もう残った時間は少ない。我々日本に残った時間は少ない。考えられる道は一つしかない。我々自民党にご支持ください。石井正弘にご支持ください。それも圧倒的なご支持をいただきたいのであります。そして公明党の皆さんと一緒に過半数の議席を持ち、もし願わくば一議席でも一票でも多くいただきたい。我々自民党は、私も総裁とよく話をするのだが、今度の選挙は徹底的にやる。全く一部の隙もなく、一票も逃すことなく、一人残らずの皆さん方にお願いして、最大限の努力をして、最大の国家に対する緊張感、国家に対する使命感、総裁も石井正弘もみんなが持って、国民すべてにお願いします。どうぞ我々の政権に力を与えてください。石井正弘、間違いなくなったその日から即戦力、国家のためになる人材、石井正弘、どうぞ皆様、自由民主党に、公明党に、そして石井正弘に多くのご支持をいただいて、日本に力を与えてください。この課題をお願いして、幹事長一番しげるご挨拶といたします。どうぞ石井正弘、よろしくお願いをいたします。ありがとうございました。どうも石破幹事長、大変力強い激励のご挨拶ありがとうございました。幹事長、今一度拍手をお願いいたします。ありがとうございました。皆さん、長い時間お立ちをいただきました。本当に感謝を申し上げ次第であります。ありがとうございます。あともう少しあります。私、県庁役員を今日は頑張ろうゴールのために加瀬さんにさせていただいております。それでは幹部、どうぞ皆さん、この国の誇りを取り戻す、実は選挙であります。自民党とそして公明党が一つになりまして、安定政権をここで改めて獲得する、そして決める政治を皆さんにお約束を申し上げながら頑張ろう参照させていただきます。それではよろしくお願い申し上げます。それでは今回のこの選挙戦、厳しい激しい選挙戦ではありますが、必ず我が自由民主党、そして今日言うと
公明党の先生方、有志同士たくさんお越しいただいております。絶対に皆さん、絶対にこの日本国を取り戻すためのこの勝利に向かいまして、みんなと団結して頑張ろう、お知らせがございます。小泉進次郎青年局長が7月13日土曜日11時50分より岡山県庁前に街頭演説に参ります。どうぞ7月13日土曜日11時50分岡山県庁前にもお誘い合わせて小泉進次郎街頭演説に来られますから、聞いていただきたいと思います。それでは本日は大変長時間暑い中を皆さんありがとうございました。石井正弘市長に向けて頑張ってまいります。皆さん最後まで応援よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。お世話になります。皆様ありがとうございます。衆議院橋本が参議院候補石井正弘、ともどもに倉敷の皆様にお願いに参っております。どうぞ参議院は石井正弘お願いをいたします。夕刻を下がって申し訳ありません。幹事長石破茂でございます。どうぞ皆様、参議院は石井、即戦力石井、実力と見識の石井と皆様多くのご支持を倉敷市民の皆様お願いをいたします。こちらは自民党でございます。幹事長石破茂でございます。どうぞ参議院には石井正弘とどうぞ皆様圧倒的なご支持ご支援をこれからお願いに上がりました。こちらは自民党でございます。